こんにちは、スタルケルです。皆さん、今ね撮影してるのが2月11日日曜日なんですけれども、今日はこちらワンダーフェスティバル2024冬が、幕張メッセでね開催されておりました。で、僕はディーラーとしてこの、僕がオリジナルで作った 3D プリンターで作ったこのロボットをね、本当は販売しようかなって思ったんですけど、結局こう間に合わなくて展示だけになったんですけど、展示してきました。で、僕がワンダーフェスティバルで今日は何をね、買ったのかとか、なんか戦利品をね紹介していきたいと思います。それでは行きましょう。ということで、今回の戦利品を並べるとこんな感じになります。じゃあちょっと一個ずつ見ていきましょう。まずはこちらです。はい、これが今回僕合同でディーラーでね出店したんですけれども、その合同で出店した、YouTuber のねラスバさんという方です。戦隊ロボとかの動画を投稿している方で、ラスバさんのオリジナルガレージキットで骨格変形っていうシリーズがあって、その犬パピオンからロボットに変形するやつとか、ニワトリからロボットに変形するやつとかあるんですけど、で、骨格は全部共通で中の素体、それにそのそれぞれの動物のアーマーを装着するっていうシリーズなんですけど、それの新作のロバが出てたので今回買いました。はい、これですね。あ、やばい。はい、こんな感じの中身になってます。はい、だいぶ今回からそのラスバさんが今までこの何プリントを外注してたらしいんですけど、今回からちゃんと自宅でなんかやってたらしくて、で、そのおかげでだいぶその値段を下げられたそうです。はい、なので皆さんもお買い求めやすくなってると思うので、はい、で、このロバのアーマーとこれが素体ですね。はい、っていうこの2つを購入しました。で、次こちら、これが M ガンジーさんの、これもオリジナルガレージキットのオメガゲイザーっていうね、はい、やつです。これ前にレビューしたことあるんですけれども、こっちは SD 版デフォルメされたやつで、光造形っていうねプリンターで造形されたやつです。で、これ持ってるので、それに装着できる武装翼イプシロンウィングっていうね、はい、感じのこれを購入させていただきました。で、じゃあちょっと後ろ行きましょう。はい、これです。で、この2つ、これがワンナップさんのブースで購入させていただいたものですね。レオンさんのソフビ、新しいカラー。いや、ほんとレオンさんもいろんなカラー出してますけど、どれもいいんですよね、色が。ほら、この粒子見てください。ほら、この白、っていうこれと、あとこの 48×48 のこのシールですね、キラキラシール。はい、いや、これもね、このね、通常形態からこの10周年のこれになるっていう、めちゃくちゃかっこいいです、この虹色の光り方が。はい、こんな感じになってます。で、あともう一個こちら、この銀タックバージョン、これ非売品なんですけど、レオンさんが直接お渡しに来てくださいました。本当にありがとうございます。はい、っていうレオンさんグッズですね。で、こちら、これはレオンさんとマオさんっていうソフビ作家の方ですね、はい、のジャックですね。このジャックがコラボした、めちゃくちゃ可愛いんですよ、これ。ここほら、ここが L になってるっていうね。で、レオンさんの赤とこの、ね、白、ここグラデーションになってる。で、これラメラメになってて、この中身こうカポってこう取れるんですよ、この頭が。で、中はこう、なんていうの、骸骨みたいな感じになってるんですけど、その中身もちょっとこうメタリックでこう見えるっていう。めちゃくちゃ可愛いんですよ。はい。これのオリジナルの絵のイラストとかもあって、それもめちゃくちゃ可愛かったです。はい。まあ、っていう。ね、レオンさん関連の、ね、はい、グッズです。はい、で、あとこちら、はい、これが
アトリエアントさんという方、もう毎回買ってますね、アトリエアントさんのブースで新作が出るたびに、はい、見ていきましょう。まずこちら、デフォルメローグカイゼルグリッドマン、はい、劇場版グリッドマンユニバースの、ね、はい、やつです。ちょっと中身見てみましょう。このアトリエアントさんの、ガレージキットはこんな感じで、うわ大きい、めっちゃ詰まってますね。はい、ちょっと一旦この説明書を見ましょう。はい、こんな感じになってまして、ログカイゼルグリッドマン3パーツ、はい、ハテナハテナハテナ、ビッグゴールドバウンド、サウンドラス、ログカイゼルグリッドマン、はい、こんな感じに色塗ればこうなりますという感じで、なんか金消しとかそういうね、あの懐かしさがあるんですよね。ほらこんな感じで、いやーすごい造形がすごい、これ手作業でやってるらしいです。はい、でそれを複製してるっていう、外注してね、複製してるらしいです。いやこの味はね、絶対あの 3D のソフトでは出せないですねっていう、このアトリエアントさんにしか出せない味が出てます。これがめちゃくちゃ好きで、もう毎回買ってます。はい、でこれがビッグゴールドバーンドサウンドラスのセット、はい、あ、これもちょっと、ね、さっきと同じこれと、はい、ゴールドバーンですね、これとでサウンドラス、はい、でこれちゃんと中身も作られております。でこの今回買ったらこの女性の素体をもらえたんですけれども、でこの女性の素体はこのサウンドラスの中にこうやって入れられるそうです、ね、すごいですよね。ちゃんと中身も作られてるっていう、はい、これには載ってないか、はい、このちゃんと中身にこうやって入れられるっていう、はい、感じになっております。こうですね、素晴らしい、はい、素晴らしいです。でもう一個こちら、デフォルメラオウ、これいただいたものなんですよ、なんと、はい、でこちらもう皆さんご存知の通り北斗の拳のラオウなんですけれども、こちら見ていきましょう。はい、こんな感じになっております。ラオウです。ちょっとこの中で組み立てられるかな。で、あ、来ました、はい、ラオウ見てください、見てください、この髪の毛の細かさすごいですよね。このいやで筋肉がまたね、すごい、この広背筋の横の出方とかもう本当に造形がすごいんですよ。この瞳までねちゃんと造形されてるんですよ。これ全部手作業でやってるらしいですからね、素晴らしい。はい、でこれ彩色2本、こんな感じになっております。うわ、我が生涯の我が生涯に一片の悔いなし、はい、という素晴らしいね、はい、このラオウのフィギュアです、はい、大切にします。はい、でこの3つですね、はい、で、あとはあとはあれですね、このでっかいこれ、これがゴニトイズのブースでいただいたものなんですけど、こちらジョジョの、このゴリラの名前ジョジョって言うんですけど、のクリアファイル、もうオラオラしちゃってます、はい、ジョジョがはいっていうのと、あとこれですね、はい、タツドシのディオ、はい、この限定で販売していたやつと、あとこれです、このイカのあのクリアパーツの透明のやつ、はい、この限定版ですね、はい、とあともう一袋、はい、こちらこのでっ
かいこのエヴァカラーのこのライチョウ工房さんのこのカブトムシたち、はい、です。この3つを なんとちょっといただいてしまいました。はい、ありがとうございます。いつもお世話になっております。はい、っていうのと、あとは差し入れで、なんと見てください、ガンプラ、エントリーグレード144分の1、ストライクガンダムリサーキュレーションカラーネオングリーン。これね、買おうかめちゃくちゃ迷ってたんですよ、これ見た時に。なんですけど結局買ってなかったんですよ。そしたら今回なんと差し入れで緑、僕が緑が好きということを知っていて、もうドンピシャでなんか買っていただいてたっていう。でこれ差し入れですと言ったんです。本当にありがとうございます。はい、であとこちら、これです。はい、こっちがこのなんかペットボトルのキャップをこう上にやれるっていう、はい、やつらしくて、これ作ったらしいです、オリジナルで。はい、かわいい、めちゃくちゃかわいい。はい、こんな感じで、はい、全部で6種って感じになってます。でこっちもこれ見てください、かわいい、めっちゃかわいい戦闘機なんですけれども、こうするとなんとロボットに一瞬で変形してしまうという、めちゃくちゃ可愛いですよねこれ、うん、っていう、このしかも簡単変形っていうね、これもめちゃくちゃ素晴らしい作品をいただいてしまいました。はい、この方々はもう毎回来てくださってて、はい、いやで他にも本当にたくさんなんかお菓子とか飲み物とか差し入れをね、本当たくさんいただいてしまって、もうその場で食べたり飲んだりもねしたんですけど、はい、北海道から来てくださった方がいました。本当に皆さん毎度毎度ありがとうございます。本当にすみません、なんか僕からは何にも与えられてなくて、本当に毎回ちょっとなんかもらってばっかりだなと思ってるんで、何かしら恩返しはしたいと思ってるんですけど、本当に皆さんありがとうございます。はい、ということで今回の、ワンダーフェスティバル2024冬の僕の戦利品はこんな感じになります。はい、ということで、皆さんもね、ワンフェスめちゃくちゃ楽しいので、参加したことない方はちょっとぜひね、何かしら自分にハマる、なんかときめくものがねあると思うんで、あとはなんか物作ってる人とかはもうモチベーション爆上がりすると思うんですよね。本当にワンフェスって自分が好きなものを突き詰めて、好きすぎて作っちゃってる人たちの集まりなんで、なのでそういう人たちと実際にその話ができるんですよ。まあブースにもよるんですけど、はい、なのでそういう作者と直接話し合える場ってめちゃくちゃ貴重だと思うんですけど、そういう場なので、うん、まあ、あんまりその他にお客さんいっぱいいるのに話しまくってたらちょっと迷惑にはなると思うんですけど、そこはちょっとね、難しいんですけど、はい、なんか本当そういう熱量がめちゃくちゃ高い造形イベントだと思うんで、なんか物作ってる人とか、あと行ったことない人とかは、ほんとすんごいオールジャンルありますので、雑貨もあるしね、いろんなのあるんで、おもちゃだけじゃなくて、はい、なのでちょっと行ってみてほしいなと思います。はい、ということで今回の動画以上になります。いいなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価、 X、 TikTok のフォローなどよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。スタルケルでした。